はいどうも、気まぐれ番長です。今回ですね、以前ね4ヶ月前に夏の始まりと同時にねエアコンの掃除をしました。で結構汚れてたんで、今回もちょっとね掃除をしていきたいと思います。で秋に入っちゃったんで、ちょっとね朝晩も涼しくなってきたんでね、もうちょっとクーラーは使わないんで、冬はファンヒーター使いますんで、もうね今年はもうエアコンを使う機会がないと思うんで、来年のまた夏クーラー使うことを考えてちょっとね掃除をしていきたいと思います。でこの間はこれエアコン洗浄スプレー、これをね、使ってやったんですけど、今回ですね水洗いでちょっとねやっていこうかなと思います。最後までご視聴よろしくお願いします。結構汚れてますね。4ヶ月でカビ生えてます。もうねこの辺りもうねちょっとほこりついてます。上もねところどころちょっと汚れがあります。こんな感じですね。中はやっぱり汚れてますね。ワンシーズンでこれだけ汚れるんでね、やっぱりまめに掃除はした方がいいと思います。そしたら、掃除機かけていきます。
そしたら水洗い、やっていきたいと思います。最悪、ここで手が合ってるんで、この隙間から漏れてきてます。こっちに、手っぱいます。